はい、ということでどうも皆さんこんにちは。紅葉ってなんでこんなに楽しいんだろうね。2部でございます。やっぱ男子はメカメカしいのが好きなんだろうな。ツッコミ担当のマリサだぜ。けどみんな紅葉のゆっくり実況を上げてくれない。やほやほ、モナだよ。ニッチすぎるからじゃない？初手チェックメイトじゃん。ということで今回もマインクラフトをやっていきましょう。前回はたくさん整地してストレージも作ったので、今回は地上に紅葉の拠点を作ろうと思います。まあ整地した場所を使わないともったいないからな。整地ってそれ自体が目的じゃないの？違いますよ。嘘でしょ。整地ってその土地を使わないともったいないんですか？整地ってそれ自体が楽しいからいくらでもできちゃうのに。それはもう環境破壊者なのよ。今回の建築は今後のことも考えとにかくシンプルでいきましょう。建材はとにかく余ってる石レンガ、装飾せず壁として使います。なんか見たことのある建築だな。なんかこういう字幕が出てそうですね。それはもう確信犯なんよ。結局紅葉の研究と拡張性を生かそうとするとこうなっちゃうんですよね。チャンクで拠点内を囲っているのでチャンクローダーの設定も簡単ですし。先人の知恵ってすごいんだね。壁は作りましたが、何かが足りないん。もうこれ完全に家じゃん。ドアついてるからもうこれ完全に家じゃん。お前ドアで家だと認識してるの？ドアさえあればそれはもう家ですからね。それがなければただの囲いですし。やっぱり家にはドアがないと気が落ち着かないよね。お前らドアしかなくても家って言いそうだよな。それは家ですよ。それはさすがに家じゃねえよ。ってことで紅葉拠点が完成しました。とりあえず地下拠点と直結させて、ストレージだけこっちに持ってきた感じですね。現時点だとまだ殺風景な拠点だな。都市の写真でも置いてごまかしましょう。ごまかせないからね。ゆくゆくは地上で資源と加工を全部管理できるようにしたいですね。目指せ巨大工場。それで金のチケットを探しにいたチョコを剥ぐんですね。わかります。それはチャリチョコ。ピオとジョジョが遊ぶ動画が個人的に大好き。それはガリレコ。いやこのインフム流れ何？資源もエネルギーも安定してきましたし、次は技術発展ですね。木材、レッドストーン、基本制御回路、鉄インゴットで。基本ティアインストーラーの完成。今使ってる機械をより高い次元へ引き上げてくれるアイテムです。完成した能力はもう手に入った。どっち神父か。まずは夜勤吹き込み機に使ってみましょう。お、加工ラインが3つに増えてるよ。このように、基本ティアインストーラーを使うと機械がファクトリーにアップグレードします。こうすれば機械を複数作らなくても加工欄が増やせますね。これ地味にでかいアップグレードだな。ラーメンでライスを代わり無料くらいでかいよな。どういう例えだよ。これでより効率よく加工ができますね。次はこれを使って鉱石3倍化ラインを作りましょう。吹き込み合金、金の粉、鉄の粉、オスミウムの粉で。電解コアの完成、中間素材です。電解コア、吹き込み合金、レッドストーン、鉄インゴットで。電解分離機の完成。鉱石3倍化に必要な機械その1です。鉱石なのに電解分離が必要なのか。どうやら水を分解して手に入る酸素が必要みたいです。酸素なら吐息で代用できそうだけどね。酸欠なりますよ。濃縮室、発電制御回路、吹き込み合金、鉄インゴットで。浄化室の完成。今ミスってたよね。心の綺麗な人にしか快適なクラフトが見えないんです。すなわちマリサは心が汚れてるんですね。裸の王様理論でごまかそうとするなし。鋼鉄ケーシング、溶岩バケツ、基本制御回路、レッドストーンダストで。粉砕機の完成。いろいろなアイテムを粉にする機械です。鉱石3倍買って結構いろいろな機械を使うんだな。まあ鉱石を増やせるのはかなりの技術だからね。自作パソコン組み立てるくらいの難易度だよな。あれそこまで難しくなくない？機械は今作ったので全部ですね。あとは念のためエネルギーパイプもアップグレードしましょうか。発展ユニバーサルケーブルの完成。より多くのエネルギーを伝達できるケーブルです。それでは早速鉱石3倍化ラインを組み立てていきましょう。今回は地上に作っていくんだな。なんで限界高度に作らないの？利便性皆無なんですけど。まあ使う機械の種類が多いこともありますからね。こういうので拠点をごちゃごちゃにしていきたいです。今回の鉱石3倍化ラインは酸素によって鉱石の汚れを吹き飛ばすというもの。鉱石ブロックから鉱石の塊、鉱石の汚れた粉を経て鉱石の粉が3つできる仕組みです。あとそれを精錬すればインゴットが3つできる。便利ですね。必要なアイテムが1つ足りませんでした。バケツ、吹き込み合金、オスミウムインゴット、鋼鉄ケーシングで。電動ポンプの完成。エネルギーを消費して液体を吸い上げる機械です。鋼鉄インゴット、バケツで。基本メカニカルパイプの完成。液体を輸送するパイプです。これで私たちも高速移動できるね。お前スライムか何か。これを使ってポンプから電解分離機に水を輸送。どうやら電解分離が始まったみたいです。これであとは鉱石を入れるだけだな。マリサを入れたら3人に分裂するんですかね。だから引き裂かれるだけなんですけど。鋼鉄インゴット、基本制御回路で。基本物流トランスポーターの完成。アイテムを輸送できるパイプです。これでようやく物流も制御できそうだな。
エネルギータブレット、ラピスラズリ、木の棒、吹き込み合金で。コンフィグレーターの完成。機械やパイプの搬入搬出を制御できるツールです。なんかいろいろアイテムを作ったね。いやはや、クラフトが大変でした。これでやっと鉱石3倍かラインを整備できるな。ってことでなんやかんやしたのがこちらになります。安定の全カット。いやー、こうやって見ると鉱石加工ラインってかっこいいですね。その全カットする癖やめた方がいいと思うよ。全部基本加工ギアインストーラーでアップグレードしてるね。これでたくさん鉱石を加工しておきましょう。鉱石3倍化ラインも完成しましたし、次はストレージを発展させます。まずはグリッド、発展プロセッサ、作業台で。製作グリッドの完成、作業台の機能が追加されたグリッドです。アイテムの管理だけじゃなくてクラフトもできるのか。早速設置しましょう。おお、ちゃんと作業台がありますね。親のストレージより見たストレージの光景だな。もっと親のストレージ見ろ。せっかくなのでこれでクラフトしてみましょう。丸石、基本制御回路、レッドストーンダストで。基本瓶の完成、1種類のアイテムを4096個も貯蔵できるストレージです。それと発展制御回路、丸石、吹き込み合金で発展瓶の完成、8192個まで貯蔵できるストレージです。これでインゴットもコンパクトに収納できるな。しかし、これはメカニズムのアイテムのため、このままではストレージと接続できません。ストレージに接続しないといろいろと不便になっちゃうね。最悪エビが絶滅するぞ。なんでエビが絶滅するんだ。まあストレージの認識問題とエビの個体数減少は密接な関係がありますからね。ねえ今落ちた？落ちてないです。え、今落ちたよね。クォーツの牛久鉄、ガラス、レッドストーンダストで。ケーブルの完成、ストレージのネットワークを伝達できるアイテムです。こっちもケーブルで配線するのか。パイプやらケーブルやらごちゃっとしてきましたね。次にチェスト、ケーブル、クォーツの牛久鉄、デストラクションコア、コンストラクションコア、改良プロセッサで。外部ストレージの完成、別モッドのストレージを認識させるケーブルです。それってつまり無料で野菜増し増しにしてくれるってこと。お前は何を聞いてんだ。つまりこれを使ってメカニズムの発展瓶をネットワークに野菜増し増しにできるってことですよ。引っ張られるなし。早速発展瓶をネットワークに組み込んでみましょうか。よし、これでオッケーですね。試しにオスミウムインゴットと鉄インゴットを入れてテストしてみましょう。うんうん、ちゃんと認識されていますね。なんかこうやって見るとコンピューターを作ってるみたいだな。まあストレージにグリッドにコントローラー、構成パーツは似ていますね。つまりマイクラは自作パソコン組み立てキットだった。違います。いや、むしろマイクラ自体がパソコンだぞ。違います。やっぱり作るなら性能が高くて便利なのがいいですからね。ってことで皆さんにグコラボモデルのパソコンをぜひ。人道にしては下手くそすぎる。ということで今回はここら辺でおしまいですね。拠点作ったり鉱石3倍かライン作ったりいろいろやったな。え、今回まだ聖地見てないんだけど。少しは環境のことを考えてくれ。よかったらチャンネル登録、高評価、コメントをよろしくな。それでは今回もご視聴ありがとうございました。次回もまた見てね。